小玉705号静岡行きです。次の停車にお願いします。お取りください。この電車は各駅に停まります。繰り返し、上り東京方面ご利用のお客様にお知らせです。まもなく14番線には22時51分発、光号東京行きが参ります。この電車は本日、新横浜、品川、東京に停まります新幹線の最終列車です。ご利用のお客様、14番線をお進みください。まもなく14番線には本日最終の東京行き新幹線が参ります。ご利用のお客様、お取り遅れないようご注意ください。
ご乗車ありがとうございました。終点の小田原に到着です。車内に落とし物、お忘れ物なさいませんようご注意ください。引き続き熱海方面ご利用のお客様、ホームの向かい側3番線に参ります22時54分発の普通列車馬線にお乗り換えください。4番線の列車はお客様が降りられますと回送列車として車庫にしてあります。ご乗車はできません。お近くのドア口よりお降りください。まもなく3番線に普通沼津行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は10両です。ホームの東京寄りには止まりません。3番線側お待たせいたしました。3番線には22時54分発普通列車沼瀬行きが到着いたします。終了編成で到着いたします。ホームの後より東京寄りには止まりませんのでお気をつけください。4番線ドアが閉まります。業務放送中一番乗車終了ドア閉め願います。